弱き自分に別れを告げ、燃えたぎる炎に心を決める。父と母を亡き者にした敵カイドウと同じ獣の姿と化した桃之助。国を追われた悲しみを胸に抱き、20年の時を超えた今、憤怒の牙を剥く。次回ワンピース、双竜相打つ、桃之助の覚悟、海賊王に俺はなる。